どうぞお座りになってくださいね。今あの新聞の取材中ですけど、この後イベントありますけど、どうぞもしよろしかったらどうぞ。お座りください。どうぞどうぞ。はじめまして、私あのタイムスの吉島と申します。一個です、よろしくお願いします。人生の先輩としてぜひいろいろお話伺えたらな。今日は優吾さん の, あの70周年の企画のテーマが美と食と人生です、ね、はい、これあのそれで特に優吾さんにとってその美しさとは何なのかというとこからまずお話伺えたらなと、まあ、あのお仕事教育家さんでいらっしゃるんですけど、その例えば19歳の頃から美容家を目指している今ここにいらっしゃるんですけどね、目指そうと思ったきっかけです。その話していきましょうか。あの池田先生の着物、私の横に置いてください。これをあの見えるように、はい、ちょっとね、これはね、それ、帯どうなってんだろう。いやいや、最後から、こういう風に最後から、で、こっちの本当も一田さん、一田さん、一田さん。一田こっち。で、一田私こっちに来ていただけますか。一田こっち。で、一田がこっち。もうちょっとしつけます。運んでいただいて。これ向こうから設置しなきゃダメよ。新聞にするから。しっかりしなきゃ。はい、お願いします。はい、じゃあ、19歳から美容家の道を志しました。美容の道に進もうと思ったきっかけは何ですか？あのね、私のこう美容を選んだ道っていうのはね、あの今では美容家って言ってますけど、これはもう本当に程遠いぐらいの横着さだったと思うんですよ。私あの美容師を選んだ理由っていうのはですね、まず私がオカマっていう言葉をね言われるようになって、あの元々は JAL のスチュワーデスになりたかったんです。昭和45年にジャンボ導入の時にね、あのミニスカートのあの JAL の森先生の素晴らしいあの制服が世界的に有名になりましたけど、あの今ご存じない方もいっぱいいらっしゃると思うけど、もうあの素晴らしい航空業界をあの世界の JAL にしたね、やっぱりあの名作っていうユニフォームを私は忘れてほしくないんですよね。それであの制服を着て兄弟全員で飛行機に乗りたいというのが私の夢だったんです。だけどその夢が叶わず、男だったからあなたはなれないわよって姉から言われて、そしたら私どういうふうにあのオカマって言われるこの人生の中で生きていけるかなって思ったんです。あの母が行けない時にね、美容室が大好きで、女の人は綺麗になっていくでしょう。だからそれを見てるのが大好きで、あこの道だったら私も生きていけるかなと思ったんですよ。それで美容の世界に入っていったんですけど、あの美容師をやってて、あの私今度はあのヘアメイクっていう、当時はヘアメイクってそんなにいなかったんですよ。あのフリーランスって言ってましたけど、あの撮影の仕事中心の女優さんたちとか女性誌をやるあのメイクアップアーティストになりたかったんです。あのだけど何のコネクションもない私が放り出されて、そんな仕事来るわけないですよね。そのなんかこう世の中の厳しさっていうのに初めて直面して、今度はまたあのどうやったらこういう有名雑誌を飾れるヘアメイクになっていけるんだろうって随分考えたんです。その時に超一流のね、アトリエに入って、ヘアメイクのアトリエに入って、一からもう一回やり直そうと思ったんですね。それで私は伊藤五郎っていう先生に、もう日本でもとても世界的に有名ですけど、その先生に指示したんです。それで私はここにあるような着物、和が大好きだったので、それは伊藤五郎先生も私の和髪をとても評価してくれてたので、自分ができない時にじゃあ一個やるってマネージャーが先生から言われてるので、本人がやりたかったらやらせてあげればっていうことで、入って3ヶ月目ぐらいでもうチャンスが来たんです。3ヶ月経たなかったと思う、1ヶ月だと思うかな、もうちょっとその辺ちょっとあやふやですけど、多分1ヶ月ぐらい、1ヶ月か1ヶ月半ぐらいで
美しい着物の表紙をね、やらせてもらったんです。雑誌ですよね。はい、はい、その時はマノアサさんでしたね、表紙を。それでなんか私としては、あ、今見てもいい出来だなって、ね、思うんだけど、当時うちの先生から点線引かれてたんです、って言って、ちょっと大きいんじゃないかなって。だけど私はなんかこう自分の、美学の中で女優たちの表紙だから、このくらい下が重くなってないからこのくらいでいいんじゃないっていうんで、私は、まあ、それは自分を信じようと思って信じて生きてきたっていう感じですね。そしたらそれが評価されて、評価されましたね。3ヶ月でその偉大な先生、1ヶ月半ぐらいで偉大な先生にそのチャンスを与えられたのは何でだと思います？それはね、これでした。技術だったらもっともっと上手な人も先輩もいっぱいいらっしゃると思うんです。だけどその今日本でこの技術が素晴らしいって言われている先輩たちになるべく近づいていきたい、そこの中で私らしさっていうのを出していきたいっていうのが、じゃあポイントは先輩たちのモノマネをしてやっぱり美しく見えるような髪型を作るんだと思う。だけど、まるっきりのモノマネではなくて、ね、そこにやっぱりアレンジメントっていうのが必要なんですね。追いかける部分と自分のいわゆる表現力と、そのバランスがとても重要だなと思って、それをこううまくなんか偶然できたような気がするんですね。とても先輩たちの、2人の先輩たちの髪型好きでしたからね。私ちょっと今言えないですよ、伊藤五郎さんの名前出しました、ね、洋服だったら伊藤五郎さん、着物だったらこの先輩たち2人っていうのがいたんです、はい。それでここにある、ね、着物は池田茂子っていう先生のね、はい、先生 の, 絵を持ってきて、写真を、写真、先生のあそこに飾ってるやつあるでしょ、パネルで。池田茂子っていう先生はね、どういう先生だったかっていうと、もう本当にこの池田先生のお着物を着て、美しい着物の関東ページを飾るっていうのがとても素晴らしいことだったんです。それが女優たちの登竜門だったような時代があったんです。それで偶然ね、今日会ったからよかったわ、どうもありがとうございます。はい、私の大尊敬するね、池田茂子っていう先生はこういう先生なんですよ。本当にもう素晴らしくって、この先生のお着物っていうのはちょっと後ろに、偶然今回私のイベントとこのお着物をね、今プレタで作ってらっしゃる市田さんという京都にある新生があるんですけど、そこが今先生のプレタを作ってるんです。プレタっていうのは大量販売ですね、はい、1点ものではなくて、はい、1点作ったところでいいですか、それで1点作ったデザインの中を欲しいっていう方のために何点か大量生産できるような状況を市田さんっていうのが作ってるんですよ、先生の。それで私はこの先生のもう本当に感性が大好きで、この着物と帯揚げと帯締めがこれで大丈夫私って一瞬思っちゃうんですよ、今ずっと着てますけど。だけどそれが羽織るととてもマッチしてくるんです。それが池田茂子っていう方の美学だと思うんです。それで私はいつかその表紙をやらせてもらった時に、池田先生のね、まだ20代でしたから、池田先生のこの素晴らしいページを、このカメラマンと先生のこのデザインした着物と、この着付け師さんでいつかメンバーに入れてもらいたいと思って、ようやくできるようになったのが35ぐらいからなんです。先生とのお知り合いになったので、それまでなかなか近づけるような先生じゃなかったんです。でも今や伊藤さんはいつも先生の着物を着て、その先生はお亡くなりになったんですよ、はい、の着物を照らして、はい、広告塔でもやってるとさせて、着物の良さを広める第一人者みたいな。ちょっとね、広告塔っていうのはちょっとやめ、私お金もらってるわけじゃないんで、 CM じゃない、はい、この人の美学が大好きだったんですよ、ね、だから私は先生のところで何かもらってるわけではないので、一ファンとして買ってるんです。ただね、先生が生前中に私におっしゃったことは、一個ちゃんに日本一の着物を着てほしい、私がデザインするって言ったんです。その時に先生がおっしゃった言葉はこうおっしゃったんですよ、高ければいいとか安ければダメっていうことじゃなくて、ね、私は着物というのは値段に関係なく優雅であるっていうことがとても重要なことだと思うよっておっしゃってたんですよ、生前中。それで先生から
あのよく出たことがね、一個ちゃん、すべて審美眼という言葉が私は大好きで、審美眼があるかどうかっていうのはとても重要で、お着物も画料転生っていう言葉があってね、画料転生っていうことが私の中には必ずある。私の中の画料転生は、一個ちゃんにお渡しするときは帯留めか、最後の総仕上げ、ここが重要ですね。あの一個ちゃんに渡すときには帯留めが画料転生になるかもわからないとおっしゃったんですね。どういうことなんですか？帯留めが最高の最終仕上げということです。ここで仕上がってるんだけど、さらにもっと深いところを望む方には私は帯留めだと思っています。帯留めっていうのは、あの一つとしたものが二個同じものが当時はなかったんです。なんかそうして、そのそういうふうに、あの素晴らしい先達たちをこう追いかけて、あの生きていらっしゃった甲さんが、もう今やそのカリスマの美容家さんに住まれていて、甲さんがその進めるものっていうのは多くの消費者が気に入って皆さんが手に取る。だけどね、これはとても難しくってね、はい、私今すごく泉ピン子さんと仲良くしていただいてるんですよ。お姉ちゃんお姉ちゃんって言ってね、お姉ちゃんもどっちかというとね、本当に、自分の好きなもの以外は絶対に、紹介しないっていう人ですからね。いやもうこれは固くなりそういう人ですからね。だから私とあんたは似てるわねっていつもおっしゃってくれてだけどそれがなんか私たちを苦しめる時もありますけどね。あの適当なこと言えないの。なるほど。でも嫌なことは嫌、多分伊勢さんが一番知ってるのね、うん、私嫌なことは絶対嫌って多分、だけどこの方はすごく、私尊敬申し上げてるんですよ、伊勢さんでも、はい、昨日たまたまそこでこれは池田先生の、着物でしょって、はい、池田先生に聞いてよ、伊勢さんに聞いてもダメよって言ったら伊勢さんだったのだけどそれにもめげずそれはね、伊勢さんが悪いとかっていうことではなくって私は池田先生という方のセンスをね、信じてるから、だから池田先生、2代目の池田先生に聞いてちょうだいって言ったの、こちらの着物屋さんに。そう、それは伊勢さんね、この現物を作ってる方です。そのくらい池田聖子って人はすごかったですよね。もう本当に涙が出てくるぐらいすごくって何ですかね、一個ちゃんって言われて私は思うのよって、白鳥のようにね生きていきなさいって言われて、どんなに苦しくても、苦しさは人に見せるものじゃないわね、努力っていう、白鳥っていうのは水面上ですごく綺麗に優雅に泳いでるでしょ、優雅に。だから誰一人としてそこを見た時に下でもがいて前に進んでるって思わないんだけど、優雅に泳ぐために綺麗なポーズ、綺麗に見せることっていうのはとても苦しくって、隠さなきゃいけないものがありますからね。私だったら今お腹とか、例えば贅肉とかいろんなもの、それで、あと顔は私の、肌は私の美容家としての命だから、ここだけは太ろうが痩せようが譲れないところっていうね、化粧品やってますので、だからそんな譲れるところと譲れないところっていうのはやっぱりプロとしてあって、そんな中で先生の言葉が、すごく響きますね。綺麗なポーズは本当に苦しいの、だけどモデルさん、女優さん、誰一人として苦しい顔して撮ってないでしょう。それがやっぱ池田信吾っていう先生の、私は趣味がだったと思いますね。すごい素晴らしかったと思います。先ほど気に入ったものしか紹介できないっていうふうにおっしゃってましたけども、例えば、一つ大きいブームを作られたっていうと、韓国コスメ の BB クリームなんかは、例えば私なんかもあんまり化粧なんかしないようなタイプでも見えないですけど、それでもすごく重用していて、今やその忙しいだけど綺麗でありたい女性たちにとって欠かせないなんか化粧品のアイテムの一つになったなという気がするんですけど、そういうことをこう見出す力っていうのはどういったところから、見出す力っていうのはね、これは私がどれだけの素晴らしい人たちをブレンドして持ってるかということだと思うんですよ。私の感性ね、これはもう皆様に言うんですけど、私の感性一人で独り占めできるものではなくて、私の感性なんかビビたるものだと思ってるんです。
そこの中に、いこさん、これが素晴らしいと思うとか、これが素晴らしいと思うと、弟子だったりとか、周りのやっぱりプロデューサーだったりとか、ディレクターだったりとか、例えばビオライターだったりとか、いろんな人たちが私に情報を教えてくれることもあるし、その代わりに私が今度逆に情報を教えることもあるし、それとやっぱり BB クリームもそうでしたね。オネマズっていうのをやってる時に、私の担当プロデューサーが、私は当時まだ BB クリームっていうのはさほどそこまで感じてなかったんです。だけど先生って言われたんです。一応美容やってるから先生って、韓国の BB クリームやるんだったら私は先生に今やっていただきたいんですって言われたんです。その時にそうね、だけどどのくらい BB クリームっていうのを認知されてるかってわからないし、だからこのタイミングかなと思ったんです一瞬。だけど私あなたを信じるわって言って、それでじゃあやるかって言って、使ったら本当に良かったけどね、タイミングはもう関係ないわねって言って、皮膚科の先生が肌の弱い人用に作った BB クリームだから、タイミングとかタイミングじゃないとかっていうことじゃなくて、じゃあ今やりたいって言うんだったら私を貸させていただきますって言って、それからね、BB クリームがうわーってなったんです。当時のやっぱオネマーズの、チーフプロデューサー演出家の、清水さんっていう人はすごい素晴らしかったですよ。その下にいた斉藤っていう、私のそれぞれにプロデューサーがついてたんですね。担当プロデューサーが私は斉藤っていう女性がねついてくれたんですけど、斉藤さんってみんな素晴らしかったですね。そういう人たちに支えられて、私は美容家として一つの階段をおねまつっていう番組で登らせていただいたような気がします。なんかいこさんとお話ししている人、いろんな方のお名前が出てくるなという印象なんですけど、そのお一人で何かを決めてやるっていうわけではなくて、決めるのは私ですね、最終的には。だけど私にいろんなことを伝えてくれる人たちっていうのがやっぱり素晴らしい人たちが私の周りにたくさんたくさんいつもいてくれるんだなって。どうやったらそういう人たちを集めることができるんですか？なんかやっぱりこれは縁だと思うんですよね。縁って熊取姉妹さんが仕事で一緒にやらせていただいた時に、縁は擦り切れるまでっていうね言い方をしてくれました。いっこちゃんって、縁はね、いい縁も悪い縁もあって、だけど擦り切れるまでだから、どんなに環境が悪くてもそれをいい状態の縁に変えていく力を持たなきゃダメだって、なんか先輩方に教えられて、ああ素晴らしい言葉だな、縁は吸い切れるまでっていう、だから良縁に変えていかなきゃダメなんだよ人生はって言われた時に、ああさすがね。じゃあどんな人であっても、出会った人との縁というのは大事。だけどやっぱこの人、この人と仕事はしたい、この人、この人っていうタイミング的にいろいろいるんですよね、私の中では。そういう人がなんかいつも縁をつないでくれてる。なるほど。じゃあ縁を大事にする子さんにとって、その沖縄との縁は、タイムスの紙面を私今日調べてみたんですけど、一番最初に紙面が沖縄を訪れて子さんが載ったのはタイムスだと2008年だったんですけれどもその頃が初めてですか？そうですね、大体沖縄のお仕事ってテレビ以外でね、こういうお仕事をさせていただくのは愚かっていうね、私の当時の社長がいるんです。がリュックさんのねお仕事をなさってて、それでもう私はその室岡の会社は6、7年前に辞めたんですよ。3年半いたんですけど、私の本当に幹部から室岡の会になって、社長の会になったと思ったんですけど、それで一旦離れて、当時のマネージャーのヒゲタっていうのがね、今ずっと私のマネージメントその当時からずっとやってくれてて、で私たちも社長とねご縁があって、去年ぐらいから本格的に再開してこの竜王戦で1週間やろうかっていうことだったりとか、こういう企画でやっていきたいなとかっていうことだったりとか、いろんなことがなんかいつも社長が沖縄のご縁が出来上がったという感じなんです。じゃあ沖縄との縁もその人を介して、そうですよ、
変わったってことなんですね。それで来年の2月はこの前ディナーショーをね、龍郷さん主催でやらせていただいて、すぐ完売になって満席だったんです。その大評価でね、皆さんが評価してくれて、ファミリーマートさんのね、はい、来年2月のイベントが2日間をね、はい、翌日に決まって。あのファミリーマートさんといえば、今日うちの紙面でも紹介されたの、はい、コラボでおむすびお弁当を監修されてますよね。今回 の、 そのコンビニとの企画で、その意識した点っていうのは、意識した点っていうのはね、すいません、おばあ の、 シールって私向こうに持って行っちゃったかもわかんない、持ってきて、ファミリーマートさんの沖縄仕事っていうのは最近ようやく50ぐらいになって私考えることができるようになったことが一つあるんですよ。私の要はやりたいからこれをやりたいっていうのは一つの案としてはいいと思うんです。だけどそれがこの場所で、この土地で受け入れられるかどうかっていうのは、それはみんなに意見聞いてみないとわからないので、ね、だから私の感性を全て押し付けすることではなくて、やっぱり私の感性は必ずあるんだけども、そこに一つの何ですかね、ここだったらじゃあ1個っていう写真が出て、全面的に出てコラボレーションしましたとかってこうやって言ったらみんな買ってくれるかなと思うと、そういうことでもないような気がして、ご飯っていうと一番はやっぱりおばあが作ったお弁当かな。コンビニだからこそおばあのお弁当っていうのがとてもなんかこう感触的に、すいません、これですね、もうここにつけてもらおうかなと思いますよ。このね、おばあのね、このシールこのお弁当がね、おばあっていうと、あ、コンビニにもおばあちゃんが作ってくれたお弁当があるんだって思うと、人はなんか美味しそうかなっていう一番最初の脳の指令がいくんじゃないかなと思う。まだ食べてないんですよ、おばあっていうだけで。そのくらい沖縄っていう場所はおばあを大事にしてる、目上の人を大切にするっていう文化ですからね。それはもう本当に素晴らしいことだなって私は本当に正直思うんですよ。そんな中で、じゃあ最初こうやって言ったけどさって、2回目、またコラボレーションの味見をするときに、ちょっと沖縄の人たちはおばあのお弁当として食べるときに、こういう味って私は好きでこういうの作ったんだけど受け入れられるかなっていうところをすごい意識したりします。今回なんか餅米ですね、を使われてるんですよね、はい、ヘルシーだしね、食感もすごくいい感じだし、お弁当にこう味付けをこうやってやるとすごく食感もいいし、美味しくなったんですよね。どっちかというと私は白米が一番本当は美味しいんじゃないかなと思いながらも、16穀米とかね、雑穀米とかいろんなものを食べてきましたけど、だけど行き着くところはやっぱり白米だったんだよね。だけどもち米、いろんなその雑穀系のものを入れた時に、あ、これだったら冷えても美味しいかな、そう美味しいかなっていうところが分かったので、じゃあ味付けをもうちょっとこう浸透させる、からし菜を炒める時にからし菜に味をつけて、それをこう一緒に混ぜていけばいいんじゃないかなと思いますので、それで予約できるかと思います。それでオムライスもね、最初はこういう卵焼きだったんですよ。でこの薄い卵焼きはもう昭和生まれ出しだから、ちょっと最近はキュッてニャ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 って書いてこうね、半熟がこう来ますでしょ。それってファミリーマートのお弁当でもね、できるのかなって言ったら、できますって言われたんですよ。それで半熟卵がね、そしたらじゃあそれやってくれるっていうことで出来上がったんです。もうそうやって改良に改良改良改良して、行ったんです。近年は美容、それから食もそうですけども、それから書の方も極めてらっしゃる。すいません、私の書のあれを持ってきてくれますかね。なんか持ってくれるやつ、それは何ですか、そこの多分そこは何だった、言ってくれる、それは何て書いてますか。
字読めない。あ、ちょっとこっち向けてくれる。あ、蜃気楼、はい、どうぞ。それ持ってきて。こっちに持って、そのまま。なんか、あの、書によると、50歳に始められたの。そうですね、あの、書はですね、あの、50からやり始めたんです。50の手習いで。なぜ？あの、字が下手だったから。文字が下手で40代の頃の字見ると、よくこんな字をサインしてたなと思うぐらいだ、しんどいなって。で、サインって、あの、大量に書きますからね、はい、ひどいのがまた、わお、拍車をかけてひどくなっていくっていう。それで一応練習してたんですよ。それでちょっと蜃気楼をちょっと外してください。それでどうしようかなと思ってる頃にまたこれが縁だったんですよね。墨編集部っていうね、日本ではもう優秀ある書の編集部がありましたね、出版社がありまして、そこの太田編集長っていうね、女性だったんだけど、私のとこ電話かかってきて、一子さんって、あの書籍であなたの書を出したいんだけどやりませんかって言われて、いやー私嫌だな、なんか苦しんでやるのはとっても嫌なんで、貸し付けてくれるって言ったの、うん。それでその前に私の本当の字でいいのかどうかっていうのを50番編集長の前で書くから、それで判断してくれるって、ただし条件は苦しまないでやれることで、なんかそれでだから、あの日本一素晴らしい先生をつけてくださいって言ったんです、私。それで5人ぐらいリストアップしてもらったのかな、書の先生を。そこの中に あこの先生の書はすっごいって、この字のかすれの中に仏様がいるように見えたんです、私。こうどうやったらこのかすれでこういうようなアートが作れるんだろうと思って、それが興味がね湧いて、悲しき辛坊先生っていうね、今は NHK の総指揮官やってますよ、真田丸からもう全てやってると思います、悲しき先生に習うようになったんですよ。それでもう7年が経ちましたかね。それでちょっといいですか。で、太田編集長がね、あなたは大丈夫、書家じゃないから、おっしゃってくれたのは、言霊が素晴らしいからね、一子さんって言われて、ここに書いてますね、蜃気楼って書いてるんです、うん。私は人生って全て蜃気楼かなと思ってるんです。特に成功とかね、成功に関して幻の、あっという間に自分の努力の方向性が違うと変わっていく蜃気楼のような気がしてしまいましたね。どうぞどうぞ座って、どうぞ今ね新聞の取材中なんだけど、どうぞ。はい、蜃気楼というですね、これをすごくなんかこういいんじゃないかな。なんかとてもその習って数年っていう方の、私もちょっと障害するんですけど、っていう感じに見えないんですけど、本当に初めてですか？あのね、これはね、太田編集長も金敷先生2人に言われたのは、うまいか下手かっていうと、まあ練習してきてないからダメね。だけどダメじゃないことが一つあるって言ったの。あなたのそのこうキャッチする形からキャッチしていく形のキャッチっていうのが素晴らしいと思って、それを私たちが分析したらどうだったかっていう、行き着いたところはメイキャップアーティストをしてたから筆使いがいいってことなんです。それと一子さんの集中力がすごいから、やっぱり見本さえあれば描ける人ねって言われたんです。ちょっと共通点があるんですだけどね、共通点があるけどダメだったんですよ。その書があるけど共通点がダメだったのは、メイキャップアーティストってこれ持ってていいですか、はい、メイキャップアーティストって手首をこう返すんですよね、こういうふうに返していく、手首をこう返していく、書は動かさないでこうじゃないですか、こう縦にするとこうじゃないですか、これがねほら手首がまた回ってるって言われましたね。そう、それと恐ろしいから怖くって墨をね根元までつけるってことは最初できなかったの、にじみすぎてしまうんじゃないかなって怖くって、だけど7年経ってようやく墨を根元までつけて調整ができるようになったのがようやく7年ですから、ね、月日で言うとね、一子さんの今回インタビュー書の本も書いて読んだんですけど、言葉のチョイスがすごく素晴らしいなって思って、言葉の流行もたくさん生み出してますよね。流行語っていうとね、はい、生み出したものと私がパクったものを悪く言えばパクったっていうね、それはどんだけってもう2丁目で流行ってたんですよ。それでね、
ダウンタウンデラックスさんにね出させていただくときにこうやって言われたんですよ。一光さんってね、その時に当時大先輩でね、私の本当に大好きな先輩がいて、その方がモデルさんたちにね、いつまでもダメだぞ笑ってちゃんじゃーって返さなきゃ返さなきゃって言ってやってみてやるよってこうちょっと見本見せてやるって言ってね言って、それで私それ見てる時私も言われてるんだろうなって思ったのが10年前だったんです。どんだけはもう11年経ちますけどね。それでそのだから10年もっとだよね、バリバリバリありましたからね、13年ぐらい前かな、ちょっと間違ってた、13年ぐらい、これがどんだけが11年だからね、13年ぐらい。それで、そうなんだろうなと思ってて、それでも何返していいかわからないなって悩んでる頃に、当時は美容室で髪の毛やってね、メイクは自分でやってたんです。それで、こうやって言ったんですよ。シャンプーしてる時ねえ、一個さんって言って、二丁目だから、二丁目でどんだけ流行ってるから、どんだけ使えばいいんじゃないですかって苦しくなったらって言われて、それでドキドキしながら、どうしようどうしようどうしよう、2秒ぐらいあったと思う。いっこさんって浜田さんがおっしゃってくれて、いっこさんって言ってくれた時、どうしようどうしようどうしよう、どんだけって言って手がこう震えちゃった、震えちゃったら横にね、りかこさんとかいっぱいいたんですよ。そしたらりかこさんどんだけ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 ってこう伝説していったんです。それでカンカンカンってなっちゃって、どんだけ私のもののようになってしまって、ね、申し訳ないなと思いつつ、まあ私のどんだけは同じどんだけでもちょっと手が震えてるから。でもその後幻、幻はね、あれはね、私が偶然出たの。さんまさんにね、さんまさんとこうやってさんまさんとかってこうやって行くじゃないですか。そうした時に今度戻っていく時に、背中がでけえなーって言って言われて、その時に幻ってなったんですよね。それで今度は背負い投げはね、トンネルさんにすごい可愛がっていただきましたね。トンネルさんがこうやって言ったんですよ。いっこさんって、いっこさんはさ違うから、バスに乗ってる時にタカさんとのりたけさんとね、日村さんと皆さんが話してて、日村さんのあれが面白いな、何柔道技が面白いなって言ってたんですよ。で私たちお姉たちで横で聞いてたんですよね。で聞いてたら、柔道技が面白いんだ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 っていうのこう刷り込まれましてね、それでこうなったの。俳句のこう発表の時に、私俳句いけてないなどうしようかなと思った時に、ついつい背負い投げ、今の言葉背負い投げってなっちゃったの。そしたらすごいすごい面白いってなって、それでタカさんが高木さんがね、いこさん使えばいいんじゃないって言って、それでそれから幻なんですか。それが背負い投げ、背負い投げ、幻はさんまさんの時にね、もうどんだけの後ぐらいですかね。その言葉の流行もそうですけど、いろんな格言もいらっしゃいますよね。そうですね、はい、その意味についてもそうですし、それから仕事の例えばね、50代ですごくヒットしたね、私の著書で心の格言っていうのがあるんですよ、はい、その時の担当者がすごい面白かったんですよ、松永っていうね、私多分私を10年ぐらいやってたんじゃないかなと思うんですよ、いろんな雑誌こう移り変わって、それで、松永ちゃんっていうのね、先生、子が先生面白いそれって言った時は大体ヒットするんですよ、言葉のチョイスがこの子もよくて、で私がね、あなたさ心の加減で男の忙しいよ嘘ねって言ったら、面白い先生それって言って言われたら、なんか松永には響いたんだなと思いましたね。それで喋っていく時にこのキャッチボールですかね、面白いとかシーンとするとかいろんなね、これが私の心の加減をよりこう洗練させてくれたんだと思います。それでそれはこっち真面目な方ね、真面目な方、いろんな場所でそういう言葉が、格言はね、だけど松永がいる頃に作ったのはそれ、それであとは心の格言っていうかね、格言っていうのは今日朝も言ってたんだけど、順調に言ってる時は心の格言って格言っていうのは出てこないんですよ。順調じゃない時、なんか流れが違うな、私の思ってた流れととかってね、ビジネスに例えば化粧品のビジネスやってる時とかいろんな時に
そういった時にすごい思ってパッてすぐ何かに書いておく書かないです。その時思った感性ですから絶対見守らないです。2回も出てこないのは私 あの偶然出たものだと思ってますので、それは書かないですね。身についた言葉だったら繰り返しです。メモればね、もっと損しないで生きていける、もっといいものが書けると思うんですよ。だからメモらなかったんで、私。でもじゃあ、格言集なんか載ってるやつは全部結構さ、頭の中にあるんですよ。そうですね、その時に思い浮かんだ。だからまたこう、同じものが思い浮かんだとしても言葉は若干変わるのは、ライターによってですね。聞き上手な人はこの人は何聞きたいんだろうっていうとその人のこう髄をついてきますからね。格言とか言葉と同じことも若干こう表現が変わってくる。例えばそのたくさん今まで見出してきた格言の中でも特に一光さんが忘れられないとか大切にしている言葉っていうのはありますか？最近アナザースカイというね番組をやらせていただいたんです。残念ながら沖縄ではちょっと流れなかったんだけど、そのアナザースカイの時に私が言ってたことがね、私は今の一番の方になって、韓国ですごく私のことを本当に思ってくれてもう10年以上の付き合いの、キムさんという YH キムの社長、川のバッグとか売ってるところの社長がありましたね。例えばカーネジャケットとかを売ってる老舗の店なんですよ。その人がすごい素晴らしくて、その人とか例えば何代もの市場にねウドストリートっていうところがあって、そのお母さんそのお母さんがそばで言ったのが、私は最高のおもてなしっていつも要はどんな時も私がいい時も悪い時も同じ対応をしてくれるところが最高のおもてなしだと思います。そのくらい格言がおもてなしの最高というのがいつ何時も変わらないという、これが私は世界一の最高のおもてなしというのではないかな。私はこの間、一光さんの格言集を読んで好きだったのは、年を取ったら年相応の美しさを認めることとか、本音は背中に現れる。年を取ったら年を取ったなりのその美しさを認めることって言ったので、ね、これは若干ニュアンスは違うんだけど、これはジャール・モローが言ったんですけど、同じ言葉ではなかったんですけどね。ジャール・モローがある雑誌で何年10年以上前ですかね、お出になった時に私はねってこうおっしゃって今70過ぎて私の前世の頃の若い頃のクソイクソを70過ぎて出したちょっとみっともなくない。これは妥協したわけではないって決して私が決して妥協したわけではなくて私は年相応のやっぱり生き方であるような気がして少しなんか優しさを覚えたような気がするみたいなニュアンスのことですよね。はっきりとした言葉は覚えてないですけど、そうですかね。それとやっぱり杉村春子さんがおっしゃった名文句で私はこういうふうに言ったと受け止めてるんですよ。人生いつも分かれ道みたいなことをねおっしゃってたんです。それから私人生いつも分かれ道っていうのは私の家計の中に入れていただいた入れさせていただいたんですよ。だから先人たちがいろいろ教えてくれた分かれ道っていうのは一瞬にして分かれ道になるからねっていうことなんだよ。そこをなんか自分のなりに消化して言葉にしていきたいなって。だから私の格言っていうのは自分の感性もあるけどいろんな方々先人たちのそのこう重い言葉だったりとかっていうのが頭の片隅に残ってて、それがまた私の格言を作っていくんじゃないかなと思います。すごくそのいろんな方のいろんな知恵をこう身にしていらっしゃるで、それをまたさらに発展させていらっしゃるっていうような気がします。美容の仕事をしている一光さんなんですけれど、例えば私たちから見てすごく不思議なのは化粧をしていないらっしゃらない時とか、それが例えば過去にいろんな苦労をされたことなんかもなんか結構包み隠さず、私はダメなのよね本当に私ダメなんだと思うのはちょっとオブラートに包んでもいいなと思うところは人生いっぱいあると思うんです。ノーメイクになるのぐらい大したことなくってね、言わなくていい一言言っちゃったりとかね、一言多いんだと思う。
なんだろう、これは何ですかね、なんか自分が違うなと思ったことを、なんかこう、そこに首を振れないタイプですか、でもそういうところが多分、皆さんに惹かれてらっしゃるのかなって、ちょっと分かんないですけどね、あ、またやっちゃったなって思う時があるんですよ。あの、じゃあ最後にですね、現在50代でいらっしゃって、私も実はもうすぐ50歳になるんですけれども、例えば、まあ、さっき言った、あの、年相の美しさというか、その50代が目指す例えば美しさとか、うん、年齢によってっていうのあるんですか？ありますね。あの、私はもう50過ぎたらある程度なかなかできないんですけど、やっぱり優しさが美しいだろうかなって。優しいだけじゃダメだけど、もう50過ぎて優しいだけっていう人いないじゃないですか。睡眠がある程度分かってきて、そんな中にやっぱりこう思いやりとか優しさをできるということはとても重要なことかな。それで、あの、今日最後にですね、あの、皆さんね、これからまだちょっとあのイベントの時間じゃないんだけど、ちょっとずっとこの取材見ていただいてたので、私大好きな山本リンダさんの困っちゃうなっていう歌があるんだけど、多分若い子たち知らないと思うんだけど、あの、ちょっと聞いてくれる？ちょっと歌いますね。はいはい。ボリュームアップでお願いします。いただいて、ディライトさんの歌と一緒に歌いますからね、皆さん聴いてください。ボリュームアップお願いします。どうにも止まらない。うるさうしに見ちゃいけないよ、ラッタシの心はルブなのさ、いつでも楽しい
ですね、今度は着物に着替えまして、あのちゃんとしたトークショーをやらせていただきます。今はですね、取材でしたので、あの私のちょっと苦労話等が新聞に載ると思いますけど、あのそれはですね、あの苦労は人に見せてこう生きていくことでもないんですけども、あの私の一つの生き方として、あの明るい太陽のような時もあれば、あのちょっと曇り空な時も人生にたくさんありました。そういうの含めまして40分後ぐらいですかね、はい、あの着物でイベントやりますので、そこまでちょっと盛り上げていきますからね。次は着物。ありがとうございます。どうもありがとうございました。